おっそっす、ちはやだよ。マリオメーカーやっていきましょう。純心折れステージですね。一個前の撮影の時に、ちょっとやったんだよね。ただ時間がかかりそうだってことでやめちゃったんで、改めて始めるんだけど、だから中の様子が分かっちゃってます。序盤の方は特に。特に、分かっちゃってますんで、ご了承いただきたいと思います。まだこの序盤の強制スクール水着は、まだマシな方です。このね、先のアクションが、俺は嫌い。アクションで嫌いって言うんだから相当だよね。俺はアクションが好きな方の部類の人間なんで。OK。この辺は、まだまだ全然いい方っす。全然いい方。よし、やっと抜けれた。変なとこで詰まりすぎたな。よし、行くぞ。難しいのはこっからなんですよね。まだこの最初のはマシなんだけど。このちょうど足のマークがついてるあたりにいるパックンぐらいからやばくなっていきます。うわ、怖っ。赤コイン取んなきゃいけないんで。はっ、よっしゃー。まず第一段階突破ですね。まあ、ここで一応体勢は整えられるんで。押し返ってくれた。で、問題は難しいな、こっからなんだよ。ミニジャンなんですよね。上の方で壁キックしちゃったらダメなんで、下の方で壁キックしないといけないんだけど、でもこのスピン状態だから、なかなか、あれができない。調整が難しいんですよね。あぶね。ミスったら左を押さなきゃいけないし。ああ。ああよし、来たー。今の危な。ギリギリだったってことだよね、今の。OK。よし、来たぜ、ぬるりと。こっからは、なんかね、よくわかんなかったんで、これが本来のルートなのか、ちょっとよくわかんないんだけど、俺はこれが多分最も適したアクションだと思ったんで、ミスった。もう同じミスはしたくねえ。さっきの死んだのはちょっとビビった。今までやってきたアクションを考えれば全然難しいことしてないからね。うん、冷静だったらいけるよな、それはな。オッケーオッケー。危ないもん。しゃあ、来たな。オッケー、お疲れ。よーし、純心折れステージクリアー。
これはね、多分この動画見てもクリアするのはなかなか難しいと思うんで、ぜひ皆さんも遊んでみてください。じゃあ心に負荷をかけたんで爽快になりましょう。爽快パウスピラン。あ、ちゃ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 、こっちだ。これ20秒だから多分ダメだろうな。こうなってこうなって、トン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 、最後は大じゃん。ここ B 押すっぱで大丈夫なんじゃない。投げて、最後は走って走って、投げて、叩いて、ほいっと投げて、ジャンプして、投げてゴール。おお、ギリギリパウ、ギリギリパウ、ギリギリパウ、ギリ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 、ヤーテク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 テ、ほっジャンプし、ジャンプせえや、ジャンプせえや、テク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 テ。ギリギリパウ、ギリギリパウ、ギリギリパウ、タカタタタタタタタカタカ、ホッドン。しゃあ、うれい。これ、あれだ、一番上にぶつけても大丈夫だったんだ。ファイブファイアールームズ。中間？まずは3択ですね。じゃあ、一番右から行ってみましょうか。はっ、危ねえ危ねえ。真下は降りてきて大丈夫。あ、これ難しいな。はっ、オッケー。危ねえ危ねえ。壁キックいけるかな。あ、いけましたね。オッケーですね。オッケー。オッケー。まずはワンステージクリアかな。じゃあ、あれ、なんか鍵に変わってる。そっか、全部で5つあるんだ。ファイアファイ、ファイブファイアールームズだ。これ難しそうだな。ただブロックが左右に動かないから、あ、上下に動かないから、左右に動くだけだから多分大丈夫だと思う。オッケー。本当か。ゴールは上かなですね。よし、ツーステクリア。また中間かな。やったぜ。次はじゃあこれ。まだ一番左は行ってないよ。のサイン反応していかなきゃいけないんだ。オッケー。ここ大丈夫、ここ大丈夫、ここ大丈夫。あれが狭くなるんだ、距離感が。多分右か左かで選択しなきゃいけないんだろう、ここで。だろ？そうだよね。なんか P 来たよ。こんな早いタイミングで来ると思ってなかった。はあ、これ行ってないと思うんすよね。多分これだよね、行ってないの。 OK。 ふっ、さっと行きまして、カロンちゃん、あぶね。うわー、パックン、こんちゃおーす。あ、いっぱいいるのね。いっぱいいるタイプなのね。なるほどなるほど。大丈夫大丈夫、落ち着いて落ち着いて。下の様子をしっかり見て、カロンなんかスルー。きたー、ついにラストだ。一番左かな、上だ。あ、なんか一番簡単そう。よいしょ。あっぶねえ、落ちたと思った、死んだと思った。今ゴー。よし、真ん中で一回様子をしっかり見て死にます。同じ鉄は踏まねえよ。あ、こっちか。オッケー。さあ、ついに、鍵をゲットしましたよ。
さあ5ステージは終了。こっからどうなるか。緑のアクーマー3ついただきましてゴールかな。オッケー、お疲れー。何か来たら速攻土管の中入ったろうと思ったけど何もありませんでした。お疲れ様でした。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録をお済みでない方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。せーの、アディオス。